はい、冒険じいさんです。今日は六甲山系にある水晶谷ルートを登りに来ています。なかなかテクニカルで険しいルートなんで大丈夫かなってところですが、今から行ってきます。はい、ここから水晶谷ルートに入ります。入り口はここです。
あ